呪術師なんだ。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられている。俺の性別も知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父上、どこかで生きている。人を助ける。腹痛か。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。みてえな想像だ。一丁前に息をしやがる。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。だな。何秒気を失ってた。The enemy has slain the turtle. 人間の負の感情が呪いの源になる。一丁前に息をしよう。不平等な現実のみが平等に与えられている。知らず「めぐみ」なんて名前を付けた父、どこかでのうのうと生きている。自分の両親に従って人を助ける。
王法は全自動だ。悪人は法の下で初めて裁かれる。後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源にある。性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかに物をと生きている。両親に従って人を助ける。強くなる。なんだってここまでだな。気を失ってた。Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Retreat! 自分の良心に従って人を助ける。全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。ここまでだな。
みが平等に与えられている。神聖、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。さら地みてえな想像力と感受性、一丁。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。神賛、後悔、人間の負の感情が呪いの源になる。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかで呪いに生きている。も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。待てだな。気を失ってた。不平等な平等。自分の両親に従ってIni bencana.強くなるんだ。そのためなら何だって。